で、そういうのもないじゃないですか。なんですか。また、ウルだと、内藤豊がそれを認めて、ね、自分たちが悪かったんで、それでヤクザが圭吾が言ってる通り、ちょっと深い話はしたくないんですけど、でも圭吾がほぼ察してる通り、そのことが理由で自分たちはヤクザ辞めたんで、だけど、反省してるんで、ヤクザ辞めたんで、ね、その辺のところを分かってもらって、なんか今後いい付き合いできますかとかさ、そういうのだったらまた話は違うじゃないですか。だけど、それはそれで一回、仕切りをつけないと、男としての筋がないから、そこはね、でそこは本人と話すことじゃないじゃん。俺は別にそこはフェードアウトすればいいだけじゃん、ね、俺が別に面倒見せたわけじゃないし、ね、これから面倒見るわけじゃないから、別にそれはもう社会人としてのスタンスだから。でそれはそれで、そういうのだったら YouTube で言えばいいじゃん、ね、二人が圭吾が言ってた通りだよみたいなさ、それでヤクザできなくなったし、自分たちも反省したんでヤクザ辞めたんですと、ね、で一応圭吾君の先輩の話だけど、自分たちももうヤクザ辞めて反省してるんで、そのことがあったからヤクザ辞めてるんで、なんか圭吾君とはいい付き合いしたいですねとか言えばいいじゃないですか、ね、それなのに佐々木氏も混ざって俺のことをみんなそれぞれではめたみたいな感じじゃないですか。そのね、ウリタは朝倉未来とネイキッドキャンパーさんをありがとうございます、いただきます、ありがとうございます、ネイキッドキャンパーさんありがとうございます、いただきます、ありがとうございます、ありがとうございます。そうだから自分としてはそういう感じの点、まあ、一番ベストはそういう感じかなと思いましたけどね。それだったら納得するじゃないですか。こっちもこっちの俺の先輩のゆうひこくんとゆうひこくんのお兄ちゃんも納得すると思うんですよ。だから辞めたんだっていうね、辞めたい辞めたら分かるけど、お前らが悪いのに、でこっちは死んでるわけじゃないですか、ね、ね、殺しちゃってるわけじゃないですか。若い衆はさ、だって関東連でこういうね、敬語と英語の仲間だろうみたいな、ね、でそこも俺の顧問に関わるわけじゃないですか、ね、その影響力じゃないですか、派遣のね。でから、ね、筋が通ってんのに殺しちゃってるわけじゃないですか、ね、でそういうのもあるから、俺はここで一回仕切りをつけないと、渋谷の頭としてはそういうことはできないんですよね。筋だから、男だからさ、男の世界の筋の話だから、